こんにちは。札幌のふみじライダーです。やっとね、非常事態宣言が解除されたんですが、まん延防止の措置がそのまま続いてるんでね、なんか思いっきりっていう感じじゃないんですけど、今日もね、ちょっと嫁さんの畑に行って草刈りしてくれって頼まれたんで、畑で草刈りして焚き火してラーメンでも作ってこようかなと思ってます。走ってます。それよりね、この間ね、つい1週間も経ってないんだけど、ヒグマがね、今度は札幌の東区に出没したんですよ。東区だったらもうもろ住宅街にね、出没してね、4人も被害に遭ったんですよ。もう真後ろからガバってやられたっていう話聞いたんでね、それも本当に地下鉄駅のそばですよ。信じられないよね、ほんと。でニュースの映像を追っかけてるの見たんだけど、島にはね、自衛隊の駐屯地の門を越えてね、自衛隊員に飛びかかってきましたからね。自衛隊員がひっくり返りに移ってたけどね、いやー、恐ろしい世の中だわ。ヒグマが自衛隊まで入っていくってね、空港まで入ってって、空港が一時閉鎖になったんですよ。すごいよね。札幌に住めるとこはないんだけど、隣町からね、石狩川を渡ってくるんだって。いやー、嘘みたいな話ですけどね。で熊自体もね、若熊だったみたいで、母離れしたばっかりみたいなんで分かんないんだね。人間のたくさん住んでるとこに行けば撃ち殺されるっていうこともね、最後はね、空港の中で射殺されて、害獣駆除されたみたいですけど、でもね、実際にね、被害に遭ってる人がいるんだから、これ駆除する以外ないよね。もう本当にいろんなこと言う人いるけど、この辺はね、牧草地帯ですけど、札幌市内どこでもヒグマが出るっていうならね、この辺だと出ておかしくないよね。いやー、信じられないですよ、本当今の世の中。この辺の方がヒグマが出てもおかしくないんだけどね。なんせね、エゾヒグマはね、世界でも有数の獰猛な動物ですからね、猛獣の部類に入る、上位捕食者のね、あれに入ります。グリズリーよりも獰猛だって言いますからね。畑の作業が終わって、疲れました。草刈ってね、木な10本ぐらい切ったかな。お腹も減ったんでラーメン食って帰ろうかと思います。はい、暑いんでね、今日はちょっとグランドシートをね、タープ貼ってみました。いやー、グランドシートだからね、ちっちゃいんだけど、日差しが周りにも強くてね、まあそれでもだいぶ日がね、日差しが遮ってくれるんでいいかなっていう感じです。安いグランドシートでタープ代わり。今日はこの大将とね、
なんつうの、蒸し器をちょこちょこって改造してね、今日火入れてみようかなと思って、ちょこちょこって改造したら250円ですね。改造費入れて500円ぐらい。やってみます。結構よく燃えてくれますね。熱効率悪くなるね。空気が下からどんどん入ってくるしね。ローソンの L 吉を買ってきたんで、ちょっと温めますね。ベーコンも L 吉も温めながら、自然の電子レンジで。今日はね、札幌一番の醤油味です。醤油味。L チキ札幌一番醤油ラーメン、いただきます。あ、こぼしちゃった。おいしい。あ、こぼしちゃった。ごちそうさまでした。醤油ラーメン美味しかったね。コーヒーがね煮立ってきました。お塩を少々。
いい匂い、いい香りだね。ではコーヒーいただきます。美味しい。美味しいね。このねダイソーの250円蒸し器、まあまあ燃えてくれましたけどね、ちょっとねお得が高かったかな。なかなかお湯が沸かないであれでしたけど、ちょっと工夫の余地ありみたいな、そんな感じです。理屈じゃよかったんだけどね、もうちょっと改造して、いいかなと思います。はい、撤収完了しました。はい、これからねまたうちに自宅に向けて帰ります。結構ね、はい、今日は結構大変でした。木切ったり草刈ったりね、大変でしたけど、はい、これからね帰ります。もう夕方もいいとこです。虫が出てきました。はい、畑の仕事終わってね、はい、ラーツして自宅に向かってます。この辺はね草刈ってないんだよね。うちの土地じゃないからね。でも通んなきゃいけないからね、刈らないと大変なんだけど。熊がうろうろしてたんだね、この辺ね。すぐそこに川があるんですけどね、その川を渡って札幌に入ってきたんだな、これ。すごいことだね、ヒグマの行動力って。夕方になっちゃいましたけどね。今日もね大したことない、ただの焚き火ラーツーの動画でしたけど、ご覧いただきましてありがとうございました。なんかね、ダイソーのね250円の蒸し器、それなりにね燃えて焚き火台としては機能するんだろうけど、ちょっとねやっぱりね効率が悪いっていうかね、火力っていうかね、そういった面ではね周りに分散しちゃってね、あんまり強くはなかったね。炎は燃えてくれるんだけどね、なかなかお湯が沸いたりするのに時間かかったかなって、そんな感じでございました。いやいいっていうのは簡単なんだけどね、やっぱりきちんとして焚き火台っていうのはそれなりに考えられてんだなって思いますね。アルストとかね、あの辺の五徳とかだったら別なんだけど、焚き火する感じって言ったらね、直火じゃない限り、火力的にはちょっと弱いかなって、工夫の余地ありかなと、そんな感じがしました。でもいいんじゃないですか、250円でね焚き火ができたら。僕はいいと思いますけど。はい、そんなんでねもう夕日になりました。今日もね楽しゅうございました。見ていただきましてねありがとうございました。またよろしければね、視聴してみてください。今日はねどうもありがとうございました。またよろしくです。さよなら。